ご機嫌な夢だったのかな。そんなことはね、どうでもいいの。早く着替えてシャッターあげるわ。楽しいことだけ、嬉しいことだけ、素敵なことだけ思い出すの。そしたらほらね、ほっぺがニコニコ、きっと今夜もご機嫌な夢。きっときっと見れるの、きっときっと見れるの、きっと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 見れるの。きっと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 